いいよ。なんか不発ですね、最近。遊びかけてやめます。なんで文句言ってんの？あ、かゆいね。しばらくクローズしたね。こうやってドライヤーしようかね。ちょっとお部屋行ってやりましょう。うるさいうるさい。おしまいよ。えらい。えらいね。おしゃれして。お座り。お座り。えらいね。待て。よしよ。ペペちゃん。はい、どうぞ。